皆さんおはようございます。沙織です。今日は朝ヨガを行います。前回は座ったポーズを中心に行いましたが、今回は立ったポーズも入れていきます。よりすっきりとお体を動かしていきます。では始めていきましょう。それでは始めていきます。ではまずマーラーサナ首飾りのポーズから入ります。皆さん足の裏をマットにつけて、お膝と足先が外に向くように足ねしっかりと45度ぐらいに広げていきます。で手を床について肘でお膝ぐーっとね外に開き、股関節骨盤広げていきましょう。で怖い方ねこのままでいいです。合掌できる方両手胸の真ん中で合わせ、息を吸って背筋スーッと伸ばしていきます。鼻骨と座骨は床の方、頭のてっぺんスーッと天井へと引き上げます。では右の肘を伸ばして、右の手軽く床についたら、吸う息で左の胸、肩を斜め後ろの方に広げてツイストです。ゆっくりと左の手を戻し、もう一度胸の真ん中で合わせます。一度息を吐いて、吸う息で今度左の肘を伸ばし手を床に下ろします。吸う息、左の胸、肩を斜め後ろにぐーっと引いていきます。左の腕では右のお膝中に入ってこないようにプッシュしていきましょう。ではもう一度両手を胸の真ん中で合わせ、一度息を吐きます。両手を床につき、お尻ちょっと持ち上げ、お膝と足先パラレル、立位の前屈ウッダーナーサナです。でお膝緩めて結構ですので、上半身下半身にぶら下げて脱力です。で逆の重力で腰を解放していきましょう。では息を吸いながらゆっくりロールアップ、頭が一番最後になるようにゆっくり上体を起こしていきましょう。はい、ではここから立ったポーズ進めていきます。皆さん足を少し大きく広げていきます。お膝と足先を外に向けてガニ股です。ではこのままお膝曲げて腰を下ろしたら、両手をお膝のちょっとね上につきます。お相撲のしこ取りのような形ですね。ではここで息を吸って、吐く息で右の肩ぐーっとね気持ちのいいところまで入れていきます。で皆さん右のお膝こう中に入っていませんか？つられて入ってこないように手で右のお膝は外にねプッシュしておいてください。吸って中央に戻し、吐いて今度左の肩ぐーっとね内旋、気持ちのいいところまで入れて、また左のお膝が中に入ってこないように手でぐーっと押しておきます。では吸う息で中央に戻したら、ゆっくりロールアップ、お膝伸ばしながら上体少しずつ起こしてきてください。はい、では足をね揃えたら三日月のポーズに入ります。はい、両足軽く揃えて胸の真ん中で合掌です。一息息を吐いて、吸う息、合掌の手を天井へと引き上げます。ここで息を吸って、吐く息で上体右側へと倒し、お体の左側伸びを感じます。吸う息で中央に戻し、吐いて今度左側へと倒します。今度右のね、体側伸びを感じます。で背中がこんな風にね丸くなりやすいので、しっかりと胸を広げておきましょう。
では吸う息で中央に戻し、吐いてゆっくり両手を下ろしていきます。では最後バランスのポーズ取ります。ブルクシャーサナ木のポーズです。両足揃えた状態で右の足しっかりとね床を踏んで、左のお膝カクッと曲げます。お膝を横に開き、かかと右の内くるぶしのところに当てていきます。息を吸いながら少しずつ左の足を床から浮かせていきましょう。でこの高さですが、ご自分のねできる高さでいいです。余裕がある方は手を使ってかかとを円部のところまで引き寄せていきましょう。バランス取れてきた方から両手を胸の真ん中で合わせます。一息息を吐いて、吸う息、合掌の手スーッと頭の上まで引き上げて、ここで目線一点集中していきます。バランス力、集中力をアップさせていきましょう。ゆっくりと合掌の手を胸の中心へと戻し、手足をほどいていきます。皆さんちょっとね足踏みしていきましょう。では反対側です。今度左の足軸足にします。右のお膝を曲げ、お膝横に開きます。かかと右の内くるぶしのところに当てます。でここから少しずつ右足浮かせます。今日バランス取りにくいなと感じたら、足の甲のね上にちょこんと乗せていただいたり、そのまま床のままでも結構です。でバランス取れてきた方から少しずつ足を持ち上げて、両手を胸の真ん中で合わせます。一息息を吐いて、吸う息で合掌の手スーッと上まで引き上げます。背骨の伸びを感じて呼吸を繰り返します。右足上げた時は左の臓器の胃を刺激し、右足上げた時は左の臓器肝臓を刺激します。ゆっくりと合掌の手を胸の中心へと戻し、手足をほどいていきましょう。ではゆっくりと座っていきます。皆さんいかがでしたか？この動画が良かったと思った方はぜひチャンネル登録、高評価ボタンよろしくお願いいたします。気持ちのいい一日をお過ごしください。では、いってらっしゃい。